どうもー、源太郎です。イエーイ。はい、今日は何の動画にしようかなと思ったんですけどもね、今日はですね、まあ源太郎動画といえば最初に円盤投げをしている動画をよく上げてたので、まあ私イコール円盤投げっていうイメージを持たれている方も多いのではないでしょうか。ということでですね、今日は私と円盤投げの出会いや関わりについて話していきたいと思います。ですね、私が円盤投げと出会ったのは高校生の頃です。高校に入学するまでは小学校、中学校と剣道をやってました。メーン、メーン、メーン。で、なんで高校に入って陸上部に入ったかっていうと、まあ中学校の友達のね、この動画にも出てくれたひとし、彼が陸上部をやってて、まあ陸上部面白そうだなって以前から密かに思ってたので、高校に入ったら陸上部入ってみようと思いました。はい、それで入ったんですね。で、入部して最初の半年は 400m の選手をやってました。で、ある日ですね、陸上部の顧問の先生に、おう源太郎、これやってみねえか、円盤って言われたのが私と円盤投げの出会いです。で、顧問の先生も勧めてくれたのはいいんですけども、教えることができなくて、で、私も全然知識がなかったもんですから、まあ当時ガラケーでですね、YouTube を見て、まあ外国人の何喋ってるかわかんない動画を見ながら見よう見まねで練習したりしてました。でですね、まあ高校時代、まあそんな技術も知識もおぼつかなかったんですけども、まあでも一つコツをつかむたびに円盤が綺麗に飛んでくれたり、遠くに飛んでくれたりして、本当に楽しかったですね、うん、特にこの指先でこう弾いて綺麗にシュルシュルシュルって飛ばすんですけども、それがバッチリ決まって風に乗った時に飛距離がスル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 って伸びてった時のなんか気持ちよさっていうのは本当に快感ですね、うん、円盤投げって向かい風が有利なんですよ。向かい風が吹く方が円盤が風に乗って遠くまで飛んでくれるっていうね、なんか向かい風を力に変えるみたいな感じでかっこいいですよね。で、高校最後の大会でですね、私はもう失態を犯してしまうんですね。その東北大会がかかった全県総体でですね、記録なしに終わってしまうという失態を犯してしまいました。本当にこれが悔しくて悔しくて、東北大会目指して頑張ってたんですけども、いや、それがもう記憶なしのパーに終わってしまうっていうのが本当に悔しくて、これはもう大学入っても陸上部入って円盤投げ続けてやるっていう決意になりました。で、大学に進学してまた陸上部に入って円盤投げをするんですけどもね、今度はですね、円盤投げ私以外にも2人合わせて3人円盤投げをするっていうね、してくれる人がいたんで、いや、なんていうか、それまでずっと高校時代は一人で練習してたんですけども、やっぱ仲間がいるっていうのは心強くて頼もしいですよね。一緒に練習してても楽しいですし、なんかウェイトの補助とか投げのアドバイスとかもお互いし合えるんで、本当にそういうのでいい刺激になりました。うん、で、大学を卒業して、社会人になったんですけども、社会人になって円盤投げ復帰する予定はなかったんですけども、ちょっと縁があって円盤投げに復帰することになりました。で、社会人になってからですね、とにかくウェイトトレーニングがメインになったのかな、うん、ジムに週5週6で通ってやってましたね、うん。で、社会人になって自己ベストを出すことができて、なんていうか、社会人になっても頑張れば結果って出てくれるんだなっていうふうに思いました。いや、嬉しかったですね。それと、なんていうか、まあ実力実績は全然、まあ最後まであまりいいものは残せなかったんですけども、まあ
義務教育時代のほとんど私実はいじめられっ子で過ごしていて、勉強もできないし運動もできないっていう、もう典型的な本当弱者というか標的だったわけなんですけども、それが円盤投げを通じて、円盤投げっていうなんか一つ頑張れる目標があって、それを通じてこうなんていうか積極的な性格に変われたというか、まあ肉体も心身も健康的になれたというか、本当にいいことづくめですよね。なんかいじめられっ子から円盤投げを通して変われたと自分では思ってますし、元ちゃん変わったねって言ってくれる同級生もいるんでね、本当にありがとうって気持ちです。ありがとう円盤、ありがとうで、社会人になってその円盤投げの動画を YouTube に投稿してアドバイスもらおうと思ったらですね、その県内外のまあ高校生であったり競技者であったり、その見てくださる人からのメッセージっていうのが直接だったり、まあ、SNS を通じてであったりあって、そこで交流っていうのも新しく生まれて、それがなんていうか刺激になって、まあ楽しいなっていう感じになりましたね。本当に。でお互いその県外出身の当時高校生だったのかなとやり取りをしてアドバイスを送り合って、自己ベスト伸びました、ありがとうございますっていう風に返事が来た時には本当にもう嬉しかったですしね、なんていうか円盤だけやっててよかったなって、祝いながらも好きでこうやっててよかったなっていう気持ちと嬉しい気持ちが溢れ出してきましたね。ですね、源太郎と円盤投げはこういう感じでですね、まあ強い選手にはなれなかったんですけども、人としては円盤投げを通じて大きく変われたっていうのが一番のポイントですかねうまく言えないんですけども、本当に多分今後人生で円盤投げくらい夢中になれることってそうそうないんじゃないかなと思います。あ、でも今はですね、実は円盤投げの意思を引き継いでこう頑張ってることがあるんですけども、その話はまた今度したいと思いますね。ということでですね、今日は、まあ、円盤投げと私の話をしましたが、まあ相変わらずグダグダですいませんね、本当に。じゃあまたそのうち、今円盤投げと同じぐらい頑張っていることについてそのうち話すので楽しみにしていてくださいね。では今日はこの辺で終わりたいと思います。バイバイ。